皆さんお疲れ様です。 SJ です。本日もよろしくお願いします。これを聞いてくれた方、チャンネル登録よろしくお願いします。 Twitter、Instagram のフォローもぜひよろしくお願いします。それでは始めましょう。あ、その前に一応自分のチャンネルはラジオなんで、聞いてるだけでも伝えられるよう編集はほとんどしてません。まあ、たまに編集をするといった感じです。なので眠りながら、目つぶりながら、まあ、何か作業しながら聞いてもらえるとありがたいです。はい、それでは始めましょう。現在最強階級ライト級ですね。それがライト級の3ビッグカード、これが日程3試合とも決まりましたね。全部それを本日は説明します。まず4月8日、日本時間だと4月9日アメリカニュージャージー州ニューアークで行われるシャクール・スティーブンソン VS 吉野修一郎。はい、これ聞きましたね。シャクール・スティーブンソン19勝0敗 9KO、 元 WBC、 WBO スーパーフェザー級チャンピオン、アマチュア時代にはリオデジャネイロオリンピックで銀メダル、まあ、数々のアマチュアタイトルを持っております。そこになんと日本人の吉野修一郎選手が、まあこれ挑戦ですよね。シャクールは今ライト級ではチャンピオンではありません。これ勝った方が次期トップ戦線に挑戦といった形でしょうね。いや、ここに吉野選手が食い込めるとはもう本当に思いもしなかったです。吉野選手現在16勝0敗ですね。 12KO。まだ吉野選手はアジア圏の選手としか戦ってないんですが、直近の2試合は元世界チャンピオンの伊藤雅之選手と、あのロマチェンコとも試合をした中谷正義選手に完勝してますね。吉野選手一体今どのぐらいの実力があるのか、世界ではどのぐらい強いのか、もう実力が測れますよ。シャクールとどのぐらいの差があるのか、もしくはシャクールよりも強い可能性もありますよ。まあ、大方の予想はもうシャクールですよね。もう吉野選手のことを皆さん、世界の皆はもう知りませんからね。まあ、それは致し方ないです。吉野選手、ここで力を見せてほしいと思います。この試合は、トップランクの興行で行われますね。放送局が、アメリカでは ESPN。ESPN プラスですね。そして日本では、ワウワウ。ワウワウですね。これが4月9日日曜日の11時から放送ですね、ワウワウで。ワウワウオンデマンドでしょうね。スマートフォンでも見れますよ、ワウワウオンデマンドで。いやー、ここはね、自分ね、もう実況やりたいと思います。そこで、これ同じ日なんですけど、アメリカのサンアントニオ、ジェシー・ロドリゲスの試合ですね。これメインがジェシー・ロドリゲスの試合です。セミファイナルでなんと、このジェシー・ロドリゲスはもうフライ級行ってどうでもいいんですよ、自分の中では。このセミファイナルでムロジョン・アフマダリエフ対マロン・タパレスの試合行われますね、スーパーバンタム級。タイトルマッチですよ、これ IBF の。これも、注目同じ日ですよ。これどうしましょうか。このサンアトニオのジェシー・ロドリゲスの興行は、おそらくですよ、ダゾンじゃないでしょうか。多分ダゾンだと思うんですよ。なので、この、多分時間も似たような感じですよね。4月9日日曜日、ダゾンとワウワウ。どっちの放送も、同時中継、自分やろうかと思います。ただこれ2つ入らないといけないですよね。ワウワウとダゾン、まあ3000円ぐらいですか、2つで。まあただね、毎週毎週こうやってね入るとね、もうね、そのね、自分はもう金持ちそうとかじゃないんで結構きついんですよ。
ただ YouTuber である以上これはやらなくてはいけません。もう赤字ですが頑張ろうかと思います。どうしようかな、どういうふうに、タブレットが2つぐらいあればいいんですけど、うん、家でテレビでワウワウの方入って、それタブレットでダゾン、いやーこれね、スマートフォンもう一個欲しいんですよね。それスマートフォンの方で実況やると、ちょっとその間ちょっと電話とかかかってきたりしても出れないんですよ。いやこれだからライバーの人って電話2つ持つんですよね。だからこの辺もお金がかかりますよね。ちょっと自分も考えようかと思います、この辺。はい。まあこの4月、まあ日本時間4月9日はなので、シャクールと吉野。そしておそらくダゾンでは、まあ室城、タパレス。やりますよ、これ同時中継。やってみようかと思います。まあお金かかりますがね。はい、しょうがないです。はい。まあそして、4月22日、日本時間で23日に、今年最大のビッグマッチですね、これは。ガーボンとデイビス、バーサス、ライアン・ガルシア。これは WBA ライト級タイトルマッチですね。デイビスの方がライト級の WBA レギュラー王者。そしてガルシアの方がランキング1位ですね。この試合、今年最大のビッグマッチですね。会場がラスベガス。T モバイルアリーナ。今、現在、もう最高峰の会場ですよ。T モバイルアリーナ。まあ、これ T モバイルアリーナができる前までは MGM グランドガーデンが最高峰だったんですが、T モバイルアリーナは、まあ、これは MGM グループですね。それが新しく、会場を建てましたね。ここが現在2万人収容で最高峰の会場です。この試合は、もうデイビスの方がショータイム、もともとは。それガルシアの方がゴールデンボーイプロモーションということで、ダゾンで放送してたんですよ。デイビスの方のプロモーターは、まあ自身が務める GTD プロモーションですね。これ揉めたらしいですね。どっちで放送するか。これ仕切りは PBC になったんですよ。それショータイムの方で放送ですね。ちょっとまだ発表ないんですけど、日本ではおそらくワウワウでやるんでしょうか。この辺、これがまだ正式に発表されてないんですけど、おそらくワウワウで確実にこの試合は生中継ありますよ。日本でも絶対に見れます、こういうビッグマッチというのは。ワウワウでしょうね、多分。いやーこれもう楽しみですね、実に。これはね、絶対見なくてはいけませんね。これも実況やりたいと思います。おそらくワウワウでしょう。そして約1ヶ月空いてついに決まりましたね。これ5月20日20日日本時間だと5月21日ですね。ライト級4団体統一王者のヘイニー VS ロマチェンコですよ。ヘイニーが4団体統一王者ですね。もうヘイニーはもう精密機械ですね。そこにロマチェンコが挑みます。ロマチェンコは現在 WBC と WBO の1位ですね。この試合はトップランクですね、仕切りが。アメリカでは一応 ESPN で放送。そして日本でも、どうなんでしょう、ワウワウでしょ、放送戦やるんでしょうか。あれワウワウってなんかありますよね。それもワウワウも入るものと入らないの、どうでしょうか。ただ俺前の動画でもこれ言ったんですけど、このヘイニーとロマチェンコのトップラン興行に、もしかしたらアンダーカードに中谷潤人選手とアンドリー・モロニー選手入るのではないかと思います。まあ中谷潤人選手、アンドリー・モロニーはまあトップランクですよね。中谷潤人選手がまあ定権側、アンドリー・モロニーがトップランクなんで、ここに入る可能性は十分ありますよ。このアンダーカードがまだ発表されてないんですよ、ヘイニー・ロマチェンコの。
そしてこれ開催場所がどうやら中東かアメリカってなってたらしいんですが、どうやらラスベガスの MGM グランドガーデンアリーナ、もう最高峰ですよ。はい、MGM で最終調整に入っているとの情報が入っております。まだこれ正式発表ではないと思うんで、まあ、正式発表の方期待しましょう。ただですよ、このヘイニーとロマチェンコというのは、まあ、デイビス・ガルシアと違ってもうクロート向けですよね、どっちかといえば。まあ、一般層というよりボクシングファン目線ですよね、試合的にも。まあここでどうなるかですよね。いや、アンダーカードこれ期待していいんじゃないですか、中谷潤太選手。いや楽しみですね。いやもう4月5月はすごいですね。これほとんど休みにしなきゃいけませんね。ちょっともう計画的にやらないと。そしてなんとちょっともうシャクール吉野が、まあ、4月9日ですね、日本時間。そして4月8日に、まあ、寺地健志郎選手、まあ、那須川天心選手の興行あるんですよね。あと井上拓磨選手ですね。いやだから連チャンしますよ。いやどうしようかな。4月って言ったら4月2日にも、まあ、自分が見たい試合、ロベシー・ラミレスとドッグボーイの試合あるんですよ。いや、この試合はおそらくワウワウエキサイトマッチで生中継は多分ないと思うんですけど、あれ、ロベシラミレスの試合、ダゾンであるんでしょうか、ちょっとわかりませんが。まあ、こうやって考えると、やはり日本にはワウワウというものがなきゃいけないものですよね。ただ、これなんかね、本当にボクシングって、放送局なんか絞ってほしいですよね。もうただこの月だけでもかなり入らなきゃいけないですね。本当にね、視聴お願いしますね。あとね、チャンネル登録の方よろしくお願いします。はい、結構見に来てくれるんで自分のチャンネル。はい、ってことで今決まっているのがこういう感じですね。もう本当に楽しみです。はい、いや本当にボクシング楽しいですね。はい、YouTube やったおかげでこんなにねボクシングに興味持つことができてます。あともうちょっと詳しくなりたいとこです。このね、放送局とかプロモーターとか覚えるのももう大変で、未だにまだわからない状況です。はい、ってことで皆さん本当にチャンネル登録の方よろしくお願いします。しつこいようですいません。それでは本日はここで終わりたいと思います。また続報入りしてこちらで放送していきます。それではありがとうございました。